BE:FIRST のジュノンとリュウヘイがイギリス初のファッション&カルチャーマガジン、ハウス・オブ・ソロに登場したというニュースが日本国内のファン層だけでなくアジアやヨーロッパの音楽界にも大きな衝撃を与えている。しかもその撮影は単なるアーティスト写真の枠を超え彼らの持つジェンダーレスな感性や国境を超える表現、力が如実に反映された極めてハイレベルな作品となった。まず注目すべきはわずか17秒という短さで公開された T 映像の中に凝縮された世界観だ。通常 T とは作品の一部をチラ見せするだけの素材に過ぎないが、この17秒には明らかにメッセージ性と空気の質感が存在していた。カメラワーク、照明、衣装、そして2人の表情の繊細な変化、どれをとっても一つの短編映画のような完成度があった。映像の中でジュノンが見せた表情はこれまでのBE:FIRST の活動で培われてきた経験値の結晶と言っても過言ではない。控えめながら強い意を宿した視線、柔らかな髪の流れ、マニッシュかつエレガントな衣装の中で彼の体が醸し出す雰囲気、すべてが融合して見る者の心を瞬時に捉える。一方、リュウヘイはまだ18歳という年齢とは思えないほどの成熟した空気を放っていた。彼の魅力は単に若さや可愛らしさに止まらず、若者らしさの中にある奥行きだ。特に印象的だったのはカメラに正面から向き合う。その瞳の強さ。決して攻撃的ではないが、静かに自己を主張する力があった。この二人が揃ってハウス・オブ・ソロという国際的なメディアに登場したことの意味は大きい。日本のアーティストが海外メディアにフィーチャーされることは決して珍しい現象ではないが、BE:FIRST の場合は、単なる人気としてではなく思想や感性を持ったアーティストとしての扱いだった点が注目される。地面において彼らは、ジェンダーレスというキーワードと深く結びつけられていた。これはつまり男性でも女性でもない、中性的でもないもっと自由な自己表現の可能性を象徴する存在として位置づけられたということだ。その立ち位置こそが現代の若者、特に Z 世代以降の心を強く打つ。ファッションにおけるジェンダー表現の境界が曖昧になる中で、ジュノンとリュウヘイは境界線を感じさせない自然な存在感を放っている。例えば、ジュノンが着用した柔らかなシルエットのシャツとタイトなパンツのコントラストは、力強さとしなやかさの両方を内包していた。リュウヘイの衣装は光沢のある素材にシンプルな構造を持たせたモダなもので彼の中性的な魅力を最大限に引き出す演出が施されていた。特筆すべきはそのスタイリングが、女性的でも男性的でもなくまさに大羅的だ。たことだ。このビジュアルが SNS に投稿されるや日本の女性層はもちろん韓国やタイ、欧州圏のファンまでもが熱狂的に反応した。特に S シャープハウスオブソロシャープアジャン、夕日のハッシュタグは数時間でトレンド入りし、英語、日本語、韓国語のコメントが入り乱れる状態となった。ここで一つ重要な視点がある。それはなぜ日本の女性たちはここまで彼らに熱狂するのかという問いだ。答えの一つは安心感だろう。彼らは攻撃的でなく自己愛と他者愛のバランスが絶妙で、見る者に癒しとエネルギーの両方を与えてくれる存在なのだ。加えてジュノンとリュウヘイは決して作られたジェンダーレス像ではない。自然体の中に多様性への理解と差が根付いており、それが写真や映像からにみ出てくる。このにじみ出る美しさが見る者の心を打ち共感を呼ぶ。また BE:FIRST というグループ自体が個々のメンバーの個性と自由な表現を尊重してきたことも大きい。だからこそジュノンとリュウヘイのような既存の枠に収まらない存在が自然と育まれてきたのだ。ティザー映像に続いて公開されたスマの指面カットでは、二人の距離感や仕草にも細かジュノンがリュウヘイの肩にそっと手を添える場面や、
背中合わせで佇むショットはあえてセリフがない分見る人の想像力を刺激する余地があった。その意味でこの作品は語らないことで語るという極めて高度なアートだ。視線、体の角度、衣装の揺れ、創始。多非言語のすべてが感情として伝わってくるように仕上げられていた。日本のファンにとってこのハウス・オブ・ソロの撮影は単なる海外仕事ではなく、二人が世界に見つかった瞬間として受け止められている。実際、撮影後にはついに世界がジュノンとリュウヘイに追いついたといった声も見られた。この現象は JP 界全体にもポジティブな波効果をもたらしている。これまで日本の男性アーティストは国内市場に泊まることが多かったが BE:FIRST の活動をきっかけにもっと自由にもっと外へという機運が高まっている。また彼らの活動は音楽だけでなくファッション、ビジュアルアート、ジェンダーといった多面的な分野に影響を与え始めている。特に若年層の中には彼らをきっかけに自己表現に目覚めたという声も多い。このようにハウス・オブ・ソロでのジュノンとリュウヘイの登場は単なるコラボレーションに止まらず彼らの存在そのものがメッセージとなって世界に放たれた重要な出来事だったと言える。今後、二人がどのようなビジュアルプロジェクトに参加し、どんなテーマで世界と対話していくのか、それは日本だけでなく、グローバルなエンタメ業界にとっても大きな関心事になっていくだろう。ジュノンとリュウヘイは今まさに表現者としての新たなフェーズに突入している。歌やダンスのスキルはもちろんだが、それ以上に表情で語る力、空気を変える力に注目が集まっている。このような力は一朝一夕では身につかない。二人がこれまで積み重ねてきた努力、迷い、そして葛藤のすべてが今、このタイミングで消化された結果なのだろう。そしてその成果が世界中の人々の心を動かしている。この事実こそが BE:FIRST の未来を物語っている。日本初のボーイズグループが表現の自由と感性の多様性を武器に真の意味で世界に飛び立とうとしている。ジュノンとリュウヘイはその最前線に立っているのだ。まず注目すべきはわずか17秒という短さで公開され、タ T 映像の中に凝縮された世界観だ。通常 T とは作品の一部をチラ見せするだけの素材に過ぎないが、この17秒には明らかにメッセージ性と空気の質感が存在していた。カメラワーク、照明、衣装、そして二人の表情の繊細な変化、どれをとっても一つの短編映画のような完成度があった。映像の中でジュノンが見せた表情はこれまでの BE:FIRST の活動で培われてきた経験値の結晶と言っても過言ではない。控えめながら強い意を宿した視線、柔らかな髪の流れ、マニッシュかつエレガントな衣装の中で彼の体が醸し出す雰囲気、すべてが融合して見る者の心を瞬時に捉える。一方、リュウヘイはまだ18歳という年齢とは思えないほどの成熟した空気を放っていた。彼の魅力は単に若さやからしさに止まらず若者らしさの中にある。奥行きだ。特に印象的